こんにちは。この間の田舎どこの県か忘れちゃいましたけど、また飲酒運転で電柱にぶつかって畑に突っ込んじゃったやつ、お子さん2名今日の時点で、昨日の時点か、今日まだニュース見てないんですけど、亡くなっちゃったじゃないですか、飲酒運転で。で、反出生主義の方なら分かってもらえると思うんですけど、ちょっと極端になっちゃうんですけど、まあ反出生主義自体が極端な考えだと思うんで別にいいと思うんですけど、子供を産まない理由として、僕のいろんな反出生主義者でも一括りにしちゃいけなくて、小学生とか20代とか一括りにしちゃいけないのと一緒なようで、反出生主義も十人十色だと思うんですよ。で、僕は自分を苦しめたくない、自分を傷つけたくないっていうのが一つあるんですね。僕複合的なんですけど、その中の一つがこれなんですよ。理不尽な事故に巻き込まれるっていうね、子供が。で、こういうことが起きたりとか震災が起きたりすると、これを機にこうしましょうみたいなことになるじゃないですか。例えば「進撃の巨人」だったら、まあ、5メートルの巨人がいるんだから10メートルの壁作ろうってなって、で10メートルの壁を作ったら今度30メートルで作るじゃないですか。そういうことなんですよ。要は例えば飲酒運転を極刑にしますよね。で、極刑にしたきっかけになる方がいるわけじゃないですか。加害者にしろ被害者にしろ。でも極刑になったから後悔するんですよね、その人は。だから極刑になる前、浮気もそうですけど、見つかるまでやるんですよ。で、見つかった後にすいませんって言うんですよ。で、人間って良くも悪くも忘れる生き物なんで、忘れるんですよね、加害者側は特に。で、被害者はタイタニックと一緒で、まあいつまでもいい思い出のまま残るから辛いんですよ。で、たとえ極刑で相手が死刑になったとしても元には戻らないじゃないですか。だったら最初から僕立ち直れないんで、最初から作らない方が、このように出さない方がいいんじゃないかっていう考えなんですよ。だって世の中に予測できないこといっぱいありすぎるし、全く関係あるにしろないにしろ、突然命が、自分の大事なものが奪われるわけじゃないですか。それはまだ10歳にもなってない子供かもしれないし、もしかしたら50年後の自分の孫かもしれないじゃないですか。で、いろんな角度から僕考えちゃって、その犯人の方が、まあ、犯人は60歳で僕の親と同じ年ぐらいなんですけど、多分お母さんが、その犯人のお母さんがね、生きてれば80とか90歳なわけですよ。で、もうすぐ、ま、人生の幕を閉じるっていう時に子供がそういうことして、それの親になるわけですよ。いつまでも子供が大人でも、いつまでも自分の子供なんですよね。縁切る切らないとかあるかもしれないですけど、切れないじゃないですか、親じゃないですか。その人以外いないわけじゃないですか、親って。で、そうなった時に自分が80、90まで
なんとか生きてきて、じゃあそろそろ幕閉めようって時に子供がそうやるパターンもあるんですよ。それ考えると、そういうことを考えちゃうんですよ。そういうことを考えない人がやっぱり出産すると思うんですよ。そこまで考えないじゃないか、普通。俺異常じゃないですか。だけどそういうこと考えない人がやっぱりそういうことに見舞われる、夏休みだ、ゴールデンウィークだ、必ず海やプールで亡くなる人とかいるわけじゃないですか。その人たちは死ぬ死なないとか考えずに海に行くわけじゃないですか。でパリピになって、パリピになってるかどうか分かんないですけど、まさかっていうのがあるわけじゃないですか。そのまさかをみんな考えないぐらい奈落に落とされるんですよね。で僕はそうなったら人と違って考え込んじゃうんで、心が折れてしまうと思うんですよね。だからそうならないために予防として子供を産まないと。で産んだところで、だからそんなにも欲しくないんですよ。欲しい人はそんなこと考えないじゃないですか。そこまで欲しくないんでしょうね。だから要はもともとそんなに好きじゃないっていう、好きじゃないし、可愛い時代ってほんの数年じゃないですか。ほらさっきも言ったけど、いじめられる側になるかもしれないし、いじめる側にもなるかもしれないし、でその親がもし権力者だったらとかね、いろいろ考えるんですよ。でね、いるからショックなんですよ。いなければ結局ほら、どんなに優しい人でも所詮他人事じゃないですか、ね、さっきも話した震災がもし、まあ、自分の住んでるとこ以外で起きますよね。したら自分のとこで起きたら、例えばね、東北で起きて大変だな、かわいそうだなとか思うでしょ。で今度自分のところの熊本で起きたとします。したらまたわーってなるじゃないですか。全然他人事だったってことですよね。要は全然準備してなかったと。そう、大変だなとか言いながら、そういうもんなんですよ、人って。でね、餅で喉詰まらせてお正月にね亡くなっちゃう方とかも、やっぱりその前例がいくつもあるのに、わしは大丈夫だとか、これ食べなきゃ正月が始まらねえとか、勝手な決め事で、で結局根性論とか精神論とかはやっぱり古くて、自分を傷つけ、極端なし、自分を傷つけることが昭和の男の人の美学じゃないですか。かさぶたじゃないですけど、何回も怪我してそこを直して強くしていくんだみたいなね。でも腕がなくなったりとか、歩けなくなったりとか、目が見えなくなったりとか、極端な話、ね、健康じゃなくなったら意味がないんですよ。どんな人生を送ってきても、どんな車乗ってても、そこを離れて他人から見たら、あら足が悪いのねってだけなんですよ。苦労とか全然わかんないですよ。だから年取ると、俺はこんだけやってきたとか、この店を何十年やってきたとか言わなきゃわかんないから、言いたくなっちゃうんでしょうね多分。で復讐も認められてないし、安楽死も認められてないし、でとある映画で宇宙人から昨日のことを思い出すかのように未来も見える能力を得た女性の主人公の映画があって、未来が見えるようになったんですね、過去を思い出すかのように。で未来では
自分の娘が癌で死んじゃうんですよ。僕は産まないんですけど、そう分かったらね。でもまあ未来なんで変えられないんでしょうけど、でもその主人公は胸張って死ぬの分かってて作るんですよ。美しい話ですよね。映画だからできるんだと思うんですけど、それ分かってて作りますかねって思っちゃうんですよね。でこういうことがあるたびに事故なんですね。こういうことがあるたびに集団下校とか父兄が見回ったりとかするじゃないですか。意味ないんですよね。まとめてやられちゃうんですよ、まとまってると。だから今回は重症者も含めてね、数人でしたけど、集団登校してたらもっとやられ犠牲が出てたと思うんですよ。で大体そのドライバーをなりわいとしてる人ってまあちょっと頭は良くないと思うんですよ。基本的にですよ。トラックドライバーの人って体力系の仕事の人って頭いい悪いは学歴じゃないんですけど、頭悪い人って漏れなく学歴もないんですよ。だから結構その欲望のままに生きちゃうんで、気も使わないしガサツだし、だからすぐ解放しようとしちゃうから飲んじゃうし、酒タバコ吸うしやるし、何にも考えてないんですよね。僕ん家の周りにも、僕もその中の下ぐらいの層だと思うんで、周りにそういう人たちがたくさんいるんですけど、なんかね、神様いないって本当感じますね。神様はそもそも想像のもので実在しないのに、都合のいい時だけ神様とか言うじゃないですか。いないんですよね。神様いたとしたらみんな死刑です。悪いことしてない人はいないんで、信号無視に始まり、人間は愚かなんで、最終的に人間同士でやり合うんじゃないかなと思ってるんですけどね。人間の歴史の終わりって、人間の都合のいい考えなんで、ね、神様どうたらこうたらって昔から言われますけど、神様に祈る前にその自分で何とかできるような範囲で、自分の給料の範囲、自分の器の範囲で、なんかこう安心して生きれたらいいなと思うね。だからそのなんかそのニュースとか見ちゃうと、その被害者側に立って考えるじゃないですか。そういうやつはもういるんだから、自ら気をつけた方が無難じゃないですかね。もしかして命が欲しければ、例えばその僕車運転してる時に結構自転車とか俺じゃなかったら危ないよって思っちゃうような世の中、ほら高齢者社会ですから、高齢者がいっぱい車乗ってるんですよね。だから車間も開けてあげなきゃいけないし、高齢者寄りの考え方を、でも自分も高齢者になるわけですから、高齢者側の考え方で考えないと、だから疲れると思うんですけど、それが嫌だったらまあ被害を受けてもしょうがないよねって僕は思います。歩道を歩いてるから安心、車の方が悪くなるから、車の方が気をつけるから安心とかじゃなくて、後悔先に立たずなんで、
自分から気をつけたらどうですかね。